内閣審議官の池田でございます。改めて、去る、先週、6月3日に教育再生実行会議の第12次提言がまとまりましたので、その、概要を説明させていただきたいと思います。この提言の本体、かなり分厚いものになりますけれども、今日時間の関係もありますので、基本的には概要に沿って、ご説明をさせていただきます。今、画面に出ておりますのは実行会議の位置づけでございますが、これは先ほどご挨拶の中でも申し上げたように、教育再生実行会議は総理のもとに内閣官房に設置をされて、各省も政府内を全体を見渡して教育政策について提言をする場でございます。平成25年に、発足いたしましたので、もう8年ほど続いておりまして、今回第12回目の提言を出したということでございます。で、テーマはポストコロナ期における新たな学びのあり方ということで、これはこの後具体的にご説明いたします。で、検討体制は、教育再生実行会議本体の会議がございまして、これはメンバーは総理大臣、内閣官房長官と文部科学大臣兼教育再生担当大臣が、入りまして、有識者の方々22名から、構成されます。座長は、早稲田の前の総長であられた、鎌田先生、それから副座長は三菱重工の特別顧問の佃先生でございます。あと、こういう方々がメンバーに入っております。で、ちょっとまた前のページに戻っていただくと。で、ただ今回のテーマ、非常に多岐にわたりますものですから、それぞれの、初等中等教育と高等教育に関するワーキンググループを、設けまして、本体会議とは別に、専門的な知見を有します、先生方に入っていただいて、ワーキンググループを中心に議論を進めました。また、政府全体でデジタル化の推進ということを、謳っておりますので、そうしたことも踏まえて、初等中等教育と高等教育のワーキングの方々から、横出しをした形で別途タスクフォースも置いております。それで、喜連川所長には高等教育のワーキングに入っていただくとともに、このデジタル化のタスクフォースにもご参画いただいて、議論を進めてまいりました。昨年の夏から議論を進めて、ワーキングやタスクフォースまで含めますと、全部で28回ぐらい、30回弱の会議を開催して、提言を取りまとめております。で、それでは提言の内容に入りますけれども、今回非常にポストコロナ後のあり、社会や人々の価値観がもうかなり変わるという前提でですね、その時に教育はどうすべきかということをテーマにご議論をいただきました。で、実はこれは概要でございますが、提言本体にですね、2ページばかりで、初めにというところがありますので、ここに、今回の提言のも、あの問題意識をが集約されていると思いますので、これは後ほどご覧いただければと思います。で、提言の趣旨はですね、この初めにのところに尽きていると思っておりますけれども、簡単にご説明をいたしますと、先ほど申し上げたように、コロナ禍で、もともとソサイティ5.0であるとか、VUCA の時代と言われるような社会がかなり変化している中で、コロナウイルスの、感染が、広まっている中で、今後世の中が非常に大きく変わっていくであろうと。それから、企業の働き方っていうのもかなり変わって、わかりやすいところでいくと、テレワークをする企業がだいぶ増えたりですね、
今までのようなメンバーシップ型の雇用から徐々にこうジョブ型雇用に推移するスピードは速くなっているように感じます。で、こうしたことも踏まえて、学びのあり方はどう変わっていくべきかということを、今回議論したわけでございます。で、コロナで、直接こう影響をされる、例えば、人と人との距離を保って、学習活動をするとかですね、手指の消毒をきちんとやるっていうようなことはもちろんですけれども、今回のコロナ禍で見えてきた課題は、実は今までずっと日本社会で指摘されていながら解決に至らなかったような課題っていうのも改めて浮き彫りになっている面があろうかと思います。例えば、日本の子どもたちは自己肯定感が低いとか、幸福感が、低いっていうようなことも言われてきましたけれども、こういう状況の中で、これからの子どもたち、あるいは社会をどう考えていったらいいのかっていうようなことまで掘り下げて議論をした結果ですね、この12次提言の大きなキーワードとして、ニューノーマルにおける教育の姿という上のところに書いてございますけれども、一人一人の多様な幸せと社会全体の幸せ、これ最近いろいろなところで聞かれると思いますが、ウェルビーイングという理念を、最上位の、目標として位置づけて、このために、教育や学びに何ができるかということを、提言をいただいております。で、そのために具体的にはですね、学校のいろいろな場面で、学習者主体の視点ということを、もっと徹底していけべきだということを、まず、提言をいただいております。したがって、ウェルビーイングを目指すために、学校の、これは小学校から大学まで、学習者主体ということを意識して、教育活動を展開していただきたい。で、具体的には、例えば初等中等教育であれば、今年の1月に中教審の答申が出ましたけれども、その中で個別最適な学びであるとか、共同的な学びといったことが提言されていますけれども、そうした新たな学びをきちんと徹底するとか、あるいはそうした学びを展開していくために、教師の質や数を確保して向上させていくということも、必要ですし、それから学校の働き方改革なども進めていく必要があると思いますが、それらと並んで大きなキーワードとして、今回打ち出したのが、データ駆動型の教育への転換ということでございます。これは、その意義というのは、この上のところにございますけれども、一つは子どもたちにとって子どもたちや学生にとっては学びの機会が充実したり、質が向上したりということがあろうかと思います。例えば、大学では、LMS が定着しつつある大学も多いかと思いますが、こういったシステムによって自分の学習の進捗状況が分かったり、あるいはどこが苦手でどこが弱いのかっていうことが自分で把握できるようになりますので、そういった自分の客観的な自分の学習状況を踏まえて、より効果的に学んでいくことができると思いますし、先生方にとってはですね、同じように、子ども一人一人の学習状況とか理解度も明確になっていきますので、それによって指導の仕方を充実させたり、さらにこれが、デジタル化がきちんと定着していけば、必ず働き方改革につながっていくと思いますので、そういった面でもメリットがあると思います。それから行政、我々文部科学省や、その政府全体、内閣官房も含めて、行政や、それから教育委員会にとっては、EBPM が進むという、現状を正確に把握し、
それに基づいた政策立案ができるようになるということで、子どもたちや学生にとっても、教師にとっても、それから行政にとっても、それぞれメリットがありますので、これをうまく、効果が出るよう、データ駆動型の教育にこう転換していく必要があるということを、大きな、テーマとしてここで、掲げています。で、そういった理念のもとにですね、具体的な政策を、提言しておりますけれども、全体は、4つのパーツから、分けております。一つは、この、今映っているページの左側にありますように、ニューノーマルにおける初等中等教育の姿と、その実現のための方策について書いております。それから第2章として、同じく高等教育の姿ですね。高等教育の姿と、特に、国際戦略ということも、ここでは強調しておりますので、高等教育の姿や国際戦略と、その実現のための方策ということを、まとめております。それから次のページに残り2つのパーツが書かれておりますけれども、教育と社会全体の連携によって、こう学びをどう充実させていくことができるかということが3つ目のパーツです。で、ここで大きいのは、ちょうど去年の今頃、9月入学の議論が、世の中でこうされていたと思いますが、課題への対応についても実行会議では一定の結論を出しております。これは後ほどご説明いたします。それから4つ目の、まとまりとしては、データ駆動型の教育への転換ということで、冒頭申し上げたような趣旨から具体的な取り組みをここで挙げております。で、若干ちょっと、わかりにくいのかもしれませんけれども、まあ、デジタル化を進めてデータ駆動型の教育へ転換していくっていう上でですね、子どもたちの学びがどう変わっていくかとか、あるいは、大学ではどういう取り組みが必要かといったことは、実は、この4章ではなくて、1章と2章の中に、その学びのこうあり方がどう変わっていくかとかと一緒に、1章と2章でこう溶け込ませて書いてありまして、この4章ではどちらかというと、まあ、行政にとっての EBPM とか、あるいは学校や大学からどういう効果があるかという、比較的、上で、先ほど説明した子どもにとって、教師にとって、行政にとってのそれぞれのメリットの、その3つ目の行政にとってのメリットっていうのが、この4章のところは、まとめて書いてあるという、そういう構造になっております。で、1枚前に戻っていただきまして、初等中等教育のところは、おそらく今日のご参加の方々、大学や研究機関の方がほとんどだと思いますので、2と3のところ、2、3、4を中心にご説明したいと思います。1のところは初中教育ですけれども、基本的には、同じ視点から書かれております。特に初等中等教育では、この4月から、小中学校には、1人1台のギガスクール構想が、本格稼働し始めていますので、その前提に立って、例えば、一人一人の先生方がきちんとこう理解をして、子どもたちにうまく活用、指導するときに活用できるためのこう手引きを策定して周知するとかですね、そういったことも書いてありますし、それから、学びの学習のデータを管理するシステムをもっと活用していくべきだということも書いております。それから少人数学級というも、非常に、報道では注目されていますが、小学校は、この実行会議でも方向性を出したことによって、この4月から小学校の35人学級が進んでいるところですけれども、では中学校やさらに35人の先をどうするかということはですね、実は、議論では比較的ニュートラルでですね、まずは小学校35人や、他の政策での取り組みをきちんとこう、
効果を収集分析して、より良い効果は、より良く、効果を上げられる政策は何かということをしっかり分析をしていこうという方向を打ち出しております。一部の報道では、中学校も次は35人っていうような報道出ていましたけれども、まあ、厳しい、財政状況で、教育予算も、まあ、飛躍的に、伸びるっていうことは現実的ではない状況の中でですね、限られた予算をどう効果的に使うかを、まさにデータの収集分析によって、より良い、政策を優先的にやっていこうという、そういった方向でございます。それから2のところでございますけれども、これは大きく分けると、高等教育の学びのあり方について、括弧1のところで、提言するとともに、括弧2のところはグローバル戦略が中心でございます。1のところではですね、基本的には、オンライン教育は、効果が、一定の効果があるので、よく、マスコミなどでも、対面かオンラインかという二者択一のような議論がされがちですけれども、当然、オンラインの、良さも活かしながら、一方で、教育活動ですので、直接場を共有して、学ばなければいけないこともありますので、学生の実態、新入生と上級生では当然、状況が違いますし、学ぶ分野とか実験実習がどの程度あるかということも踏まえて、最適な組み合わせを考えていくべきだということが、大きな方向性でございます。対面とオンラインをいかに効果的に組み合わせていくか。で、その際、MOOC であるとか大学間連携によって、一つの大学に閉じこもるのではなくて、より広く、有料なコンテンツを共有していくということも言っておりますし、それから、これは昔から言われている教学マネジメント指針を、より徹底していくと、中教審などでも、指摘されていますけれども、どうしても日本の大学は入るときに厳しく、出るときにっていうことで挙げられると思いますので、こういった、ことをしっかり、やっていくということも言われていると思います。それから、ちょっとお時間がなくなってきましたが、次のページでございます。秋入学のところですけれども、これは基本的には、小中高は、いろいろ課題もあるので、なおかつ社会全体の理解、協力が必要ですので、まずは制度的に、今、柔軟になっている大学について進めましょうと。それから企業にも呼びかけることによって、まず、大学や、その社会に出ていくところを柔軟にするということを先にやり、小中高については、大学のそうした取り組みも含めて、今後検討していくということでございます。それから最後、データ駆動型のところですけれども、これは、先ほどから申しているような EBPM を、きちんとやっていくと、教育についてはどうしても、この面が弱かったと思いますので、ここをきちんとやっていくということと、その際ですね、教育はなかなか、テストスコアなどが注目されがちですので、それだけではなく、非認知能力がどのくらい、育っているかとかですね、それから短期間で成果が出にくいと、そういった特性にも配慮しながら、できるだけ、データを収集して、的確に分析していくことが必要だと言っております。それから最後のところでは、どうしてもこれ文科省も含めて政府全体で、こういったデータサイエンス人材が、足りないのと、そういった部署が必ずしも強くありませんので、今回秋にできるデジタル庁とも連携しながらですね、文部科学省内の EBPM やデータサイエンスを進める体制を抜本的に強化していくということも、提言をしております。ちょっと駆け足の説明になりましたけれども、全体の概要は以上でございます。